すみてつ TV です。今日はね、こちらの、このね、これ、兄さんさんの、あの、京都鉄道博物館の袋の中に入っているものを紹介していきたいと、紹介してみたいと思います。では、行きます。持っていきたいと思います。6回回してきました。じゃあ、1つずつ開けてみたいと思います。まずはピンク色のカプセルから。はい、開封が、はい、テープを出しました。中を開けていきたいと思います。一斉の、はい、開封が終わりました。じゃあ、ラインナップを見ていきたいと思います。カプセルプラレール、殺走とか、特別漫画編、殺走とか系、緑の列車スペシャルです。ラインナップはね、アルファ X の、ゼンマイ車、中間車、交尾車、永山電車、比叡のゼンマイ車、釧路湿原の6号の前前車、そして中間車と後尾車、不韻の森2世前前車ですね。あとは中間車後尾車です。で、当たったのは比叡ですね。比叡線あります。ちょっと見ていきたいと思います。はい、じゃあ見ていきたいと思います。こちらです。なんか後ろは変なランプです。あ、はい、じゃあ発車していきたいと思います。出るのは後でして、次の車両を紹介していきたいと思います。はい、次。北海道の人には結構面白い観光列車だと思いますよ。んー、じゃあ開けていきたいと思います。一斉どうで。はい。カプセル状態にしました。んじゃあ今度はシールを貼ったり開封をしてみたいと思います。いきまーす。はい。こんな感じです。袋から出します。はい、後ろ鉄拳の6号の中間車と後尾車が出ました。はい、こんな感じです。こんな感じです。軽く横を見ておきましょうか。シュッシュッシュッ。はい、次。動画まで見てくれてる方、ありがとうございます。はい、アルファ X を開けていきたいと思います。テープを外しました。んじゃ、開けていきます。入れたものはこちら。アルファ X と全部はちょっと中華車。まあ、コンビ車までやってた。出ませんでした、1800円やっても。で、車両を見て。はい。はい、中華車。これ3号車ですね。はい、じゃ、全部つなげてみましょう。はい、こんな感じです。アルファ X。釧路湿原の6号、比叡です。では、走らせてみましょう。はい、こんな感じです。走らせてみたいですが、走らせれません。ということで、漫画編をお楽しみください。サンド。釧路湿原の6号を走らせてみたいと思います。映画は遅めですが、走ってくれますね。はい、違ってます。はい、次、A 段電車、比叡です。これかな。はい、こんな感じで一緒にしてくれます。はい、A 段電車、比叡行きまーす。もう一つ。ぐる回ってなー。ご視聴ありがとうございました。